い、1ラウンド終わりました。で、まあ、今日はね、まあ、ちょっと距離がね、ティーが短めだったということもあって、まあ、結構、パーがたくさん取れて、2オーバーでもあれたのかな。で、フィッティングした時に、まあ、アイアンとドライバー打ちましたけど、やっぱり、ね、このクラブはコースで結構威力を発揮するなという感じがしました。で、まずアイアンは、まあ、今日ね、本当5番アイアンで一発すごいいいショットが後半に打てて、ピンまで176あったんですけど、ちょっとラフで、だけどまあ本当に普通にコンパクトにスイングしたら高さも出て、で、すごい抜けてですね、まあ、ピンそばにつきましたね。で、だからあれが結構力まなくて、ああいう球が打てたので、ちょっとびっくりですし、まあ、基本的に、まあ、多分映像を見ていただいておくと分かるんですけど、基本的に結構ピンに飛んでます、アイアンは。なので、まあいいですね、ちょっと引っかかる心配があるんで、どうしてもね、僕はピンの右に打っていってしまうんですけども、これは今日はクラブを信じて、まあ、ピンを狙っていこうと思ったので、まあ、ちょっとショートしたものは結構ありましたけども、基本的にまあピンに飛んだので、まあ、その後のアプローチが優しかったのかなという、結構寄せワンを取れました。で、ただその寄せワンを取れたのも、これ、このウェッジ。これがね、これがやっぱりですね、結構すごい、まずフェースにくっつくのと、あとやっぱりこのソールの抜けが良くて全然突っかからないので、もう安心してもうボールの下にヘッドを入れていけるので、全然そのちゃっくりやるようなイメージが全くないので、結構自信持って全部アプローチ打てましたんで、結構寄せ腕が、はい、多かったと思います。なので結構このウェッジにも相当助けられました。そしてね、もう一つ驚いたのはこれかな、まあ、ウッド系、これは8番ホールでセカンドショット、右から2オン狙ったんですけど、つま先上がりだったんで、ちょっとこう左に巻く球になるかなと思って、それを計算して打ったら結構全然ならなくてですね、そのまままっすぐパーンとこう抜けてきました。でびっくりしましたね、これはね。だから基本的にウッドがね、引っかからないです。それがなんか僕にはすごく合ってるっていうか、安心してこの引っかかりを気にせず振っていけるので、まあびっくりしましたね。まずその8番のこのハイブリッドの22度、それから、まあ、あとはね、2番ホールの5番セカンド、5番ウッド、これが結構上げてるにもかかわらず、まあ、距離が出たし高さも出ましたね。あとこれ17番でセカンド、ちょっとラフに球が沈んでたんですけど、まあ、打ったら球に届かなくてですね、割とその何ていうか薄い当たりだったんだけど、結構それでも持ってってくれて、球浮かしてくれてですね、バンカーの手前まで運んでくれたので、寄せ板をそこから取れたと、まあ、いうことです。まああと最後にドライバー振っておこうか。ドライバーこれは何だろう、もうなんかスイングとかを考えなくても済みます。なんかとりあえず構えると短く感じてですね、なんかああやって打とうどうやって打とうとかっていうんじゃなくて、結構なんか狙いに集中して、ただなんか上げて下ろすだけっていう気持ちにさせてくれるので、まあ、最後の18番のティーショットとかもそうでしたけど、だからなんていうかな、そういう意味ではだからすごい実践向きなクラブだったかなというふうに思います。そう、まあ、パターも忘れちゃいけないね。パターまあ、パターはもうこれがこの形が自分に合ってるっていうのはフィッティングで分かってたんですけども、まあ、これも基本的にはですね、もう方向のブレる心配がまあないですね。だからもう狙ったところにセットすればとりあえずそこで球は出るので、あとはもうラインの読みというふうになってました。で、まあ、転がりは多分いい方だと思うんですけど、まあ、今日グリーン早かったけども、まあ、だけどスピードは合いました。だショートパットであんまりちょろちょろ外さなかったので、まあ、スコアまとまったんじゃないかなというふうに思います。はい。まあ、ということでですね、まあ、この鹿島の森メンバーコースなんですけど、結構難しいコースです。そんなにいいスコアが出ないはずなんですけど、今日はまあいいスコアで回れたので、まあ、これはひとえにですね、多分 PXG のクラブのおかげだと思います。もう相当クラブに助けられてるなと思いながらやりましたので、
まあ、本当にちょっとね、まあ、スイング追求されているのもいいんですけれども、まあ、ちょっとクラブでスコアメイクしたいなという方は、ぜひ PXG はね、試してみる価値はね、相当あると思う。できればというか、やっぱ PXG はフィッティングして自分に合うものを、まあ、見つけるクラブなので、まあ、ぜひフィッティングをしてみてください。一回ね、やっぱこの、まあ、まずアイアンを打ってほしい。このアイアンのこの打感というかな、打感と、あと、まあ、コースに来ると抜けの良さなんですけど、まあ、これをぜひですね、体験していただきたいと思います。で、フィッティングでは僕は軽量スチール打ちましたけど、今日は実はダイナミックゴールド のツアーイシューでやったんですけど、結構今、まあ、夏のトップシーズンで体動く時期だし、あったかいので、まあ、今日はこれで結構いけるなという感じだったんですけれども、まあ、ご自分に合うシャフト絶対ありますし、まあ、ヘッドもいろいろ種類があるので、ぜひフィッティングを受けてですね、自分に合う PXG を探していいただきたいと思います。概要欄にそのフィッティングできる、施設 のリンク貼っておきますので、そちらでぜひフィッティング興味ある方は、行ってみてください。ということで、結構驚きの結果、今日は楽しく楽しく帰れそうな気がします。はい、ありがとう。いや、もうなんか気分いいよじゃあということで、はい、帰ります。ではでは。